本番は始ままして、セヤマホメット申します。セヤムと呼んでください。私は24歳です。私の出身はバングラデシュのタンガイルから来ました。タンガイルはバングラデシュの北にあります。今、家族とダカのマリバグのアパートの4階に住んでいます。近くにポリスラインがあります。ダカからタンガイルまでバスで行きます。時々電車で行きます。私の家族は4人です。父と母と妹、私がいます。ジャガナティユニバーシティという大学を卒業しました。今、ビジェットで午前9時から午後4時まで日本語を勉強します。家からビジェットまでバスで1時間半ぐらいかかります。休みの日はスポーツの試合を見ます。プログラミング言語で JavaScript と Python ができます。どうぞよろしくお願いします。